ガビチョウはスズメメチメドリカに分類される鳥。同族のカオグロガビチョウ、カオジロガビチョウともに外来生物法で特定外来生物に指定されており、日本の侵略的外来種ワースト百定種にもなっている。中国南部から東南アジア北部にかけて広く生息する。日本ではペットとして輸入された個体がカゴ抜けにより定着した。日本国内では 流暢として生息し、南東北、関東、中部、九州北部で見られる。本種が多く観察されるポイントとして、東京都内では、高尾山が有名である。南東北への侵入が確認されたのはごく最近であり、関東地方から分布を広げてきたようだが、地上最色性なので、積雪による影響を考えるとこれ以上の北上はないとされている。なお、日本以外に、 ハワイ諸島にも侵入している。その侵入の経緯は総市長と同じく、ホノルルの中華街の火事である。サンディエゴ動物園にて、体長、約22から25センチメートルで、くちばしと尾が長い。体色は、全体的に、茶褐色、高褐色で、腹の中央は灰色、喉と上胸に細い筋が入る。尾葉は、やや黒い。目の周り及びその後方に、 眉状に伸びた特徴的な白い文様を持つ。くちばしの色は黄色。かなり大きな音色で美しくさえずる。ウグイスやキビタキオびルリ、サンコウチョウといった多種のさえずりを真似ることがある。よく地上を走り、あまり高く飛ばない。日本では、里山など、人家に近い低山の雑木林が主な住処で、映像場所もそうした藪の中であるが、河原でも生息しており、民家の庭の木を、 ソングポストにしてさえずっていることもある。地上彩色性で地上を走り回って昆虫や果実を食べる。繁殖期はつがいまたは単独で行動し、非繁殖期は将軍をなして行動する。顔黒ガビウ本種と同族の下記2種が日本国内で確認されている。和名は中国名の看護表記を日本語読みにしたもの。中国語、ガビは塗った眉の意味で、 目の周りにある、眉状の模様から、英名も中国名そのままのハメイであるが、メロディアスラフィンスラッシュ、チャイニーズラフィンスラッシュという別名もある。総市長同様、香港及び華僑が進出した東南アジア各地で、愛岩町として広く一般的に買われていた本種は、価格が非常に安価であり、ゆえに1970年代の買い取りブームに乗って大量に輸入された。 しかし、口実する理由もあって人気がなくなり、大量の在庫を抱えたペット販売業者が始末に困って、息に及んだ個体が少なからずあると見られる。現在まで特に確認されていない。だが、生息地である里山の生態系において、つぐみや白原、赤原といった地上彩色性のヒタキカ鳥類のニッチに相当する、本種はそれらを駆逐する可能性がある。中国では、 非常にポピュラーな買い取りで、さえずりを楽しむため広く、一般的に飼われており、泣き合わせ会も頻繁に行われる。日本でも古くから輸入され、中国同様さえずりをめでるため飼われていたが、1980年代以降は人気がなくなり、ペットショップの店頭から姿を消し、大音量のさえずりや農作物の食害により、害鳥となった。 理由の一つに、高度経済成長期になって台頭してきた、幼鳥と比較して、本種の退職が地味なことが挙げられる。さらに、無機餌で、使用可能な幼鳥と比較した場合、本種は和鳥と同じく手間のかかるすり絵によらねばならず面倒、といった理由も挙げられる。また、中国人がこよなくめでるそのさえずりも、日本では、声が非常に、 大きいことから騒音と捉えられ、害鳥とされる要因の最大の理由である。現在は外来生物法により、同族の二種と共に、同法志向以前から飼育を継続し、届け出を出している者以外の愛玩、鑑賞目的での飼育は禁止されている。ありがとうございます。